こんにちは、いくこです。先週こうちゃんがずっと産業現場における実習っていうことで、学校じゃなくてちゃんとしたあの事業所でお仕事をするっていう体験を、まあ、職場体験みたいなものですけどに行ってきました。あの毎日朝、30、40分ぐらいかけて送って、で帰りもそれぐらいで迎えに行ってっていう風で、まあ、仕事の方はちょっと調整してもらって、なんとか送り迎えを1週間終えることもできました。それであのこうちゃんの見学、仕事の様子を昨日、旦那さんと先生も交えて一緒に見学に行きまして、あの作業の様子を見せてもらいました。すごくね、あの真面目にやってて、あの緊張してる感がすごいあったんですけど、なんか車の部品を作るというかね、そういう組み付けの作業とかを昨日はやってたんですけど、一つのこう板に一個ずつこう部品を並べて順番にやっていって完成する、なんていうのかな、全部埋まったらできましたって報告するとかで、報告の場面とかも見せてもらったんですけど、やっぱりそのきちっとその担当の方のところに行ってできました、報告できました、なんとかな、できましたので、あのお願いしますみたいなことを言って、でチェックをしてもらって、はい、じゃあこれ次はこれをやってねって言って、ちゃんとそのスタッフさんがきちっと優しく丁寧にご指導してくださって、本当にいい事業者だなと思って、で一応評価もまあまあまあ頑張ってました、報告や挨拶がきちっとできてよかったですっていう風に言ってもらえたので、よかったなと思ってまあそこに行くかどうかは、ってか行けるかどうかは分からないんですけど、まあ今回その外での実習を体験したことで、大人の人と関わって礼儀正しく真面目にやるとか、そういうところはね、体験できてよかったなと思います。まあ、普通のなんていうんですかね、普通の会社にはなかなかね、その相手方の都合もあっていけないですけど、まあ、今回のとこもそうなんですけど、無理言ってお願いしてやらせてもらって、本当にいい体験になったなと思って、まあ、高3、今高2で、来年高3もやっぱり春初夏ぐらいにその校外実習っていうんですかね、外での実習があるんですけど、まあ、その時にまあ就職に向けてどういうところに行くのかっていうのをこれから、そこからですかね、試験みたいな感じでやっていくので、今後ねどうなっていくかわからないんですけど、まあ職場なんていうのはご縁なので、まあなければないで次の考えで職業訓練校に行かせてみたり、就労移行を利用してみたり、そんなことも考えて、すぐ就職って焦るんじゃなくて、まあ、この子ができる合う職場を一緒に探していけたらなと思います。で昨日嬉しかったのが、タイムカードを毎日押してたんですね。でそれをもらってきましたこんな感じで、はい、タイムカード、単価ちゃんと何時何分についてこうねガシャってやってっていうのを毎日体験させてもらって、1日何時間働いたっていうのをこう見ていくんですけど、これを見て本人はあー何時間みたいな感じでちょっとね喜んでました。はい、で5時間毎日働いてたんですけど、この5時間かける、まあ、1週間約、そうするとこれで、まあ、最低賃金かけて2万円超えてるよって言ったら、って驚きと喜びとみたいな感じでちょっとびっくりしてました。
なのでちょっとこの給料を、まあ、もらったっていうことで自分のお小遣いから昨日あれ大好きな任天堂スイッチのルイージマンション3が出たばっかりだったのであれを買ってました。でちょっとねその実習の帰りに買いに行ったので現金持ってなかったんですね、こうちゃんは。なので私がちょっとペイペイで払ってで家に帰ってこの領収書とかレシートをこうちゃんに見せてこのお金をくださいって言ったらちゃんとその5000いくら6000ぐらい近くを自分の貯金箱から出してお釣りもないように私にくれました。はい。で夜早速ゲームしてましたでもその働いたことでお金をもらえてそれで欲しいものを買うっていうねそういう体験っていうのをねちょっともうちょっと積み重ねてでゲームを買うだけじゃなくてご飯を食べるためにもお金を稼がないといけないんだよっていうこともちょっとずつ鍛えながら働くことの意義とかそのねやりたいことをやるためにお金は必要でお金を稼がないとやれなくてっていうのを徐々に教えてで楽しんで仕事がねできるようにしていけたらいいなと思います。障害とか障害じゃなく関わらずもう本当お兄ちゃんももうすぐ就活なんですけどお兄ちゃんもどうするんだろうなっていう、ね、まだ今大学3年生なんですけどそろそろ考えてほしいなと思うんですけどまあ本人がやる気にならないと就活もねできないのでまあなんか好きなことやりんよって言いつつどうなるかなってちょっと自分で頑張って考えてと思いつつ進めていきたいと思っています。はい。なんか変な感じですけどこうちゃんが実習でタイムカードをもらってきた話でしたっていうか無事1週間体験ができてもうありがたかったです。感謝感謝です。でこれからも、こうちゃんのこと見守っていただけると嬉しいです。どんどん頑張って一般就労に向けて頑張っていきたいと思います。夢はね大きく高くなので、はい。それではまたよかったら高評価お願いします。チャンネル登録もしていただけると嬉しいです。それではまた。